と同じく横面で、同じように横面。さっきも言いましたけども、ここでバチンと当たらない。よく見て。ここでやっても多分頑張るので、今ちょっと言いやすいように掴んでますけども、ここからで呼吸投げに入ってみたいと思います。